日本最後の試合でありますので、いいイメージを残して帰国したいところでありましょう。両チームの紹介。本日の フリーバーズのチームリーダー、最高のチームリーダーです。左ラリアットを出しますマイケル・ヘイズ。恐怖の脳天逆落としがありますテリー・ゴーディ。歌舞伎蹴りが耐え渡ります。ザ・グレート歌舞伎。王者の貫禄、インターナショナルヘビー級チャンピオンジャンボ鶴田。リング上4選手が紹介されました。もう館内今日はたくさんのお客さんが入っております。最終戦、その最終戦の最後のカードにふさわしい非常な盛り上がりを見せております。さあカメラの方はザ・グレート歌舞伎を捉えました。ザ・フリーバーズとはテキサス・ダラスでもう何度も対戦している相手、相手を何度も倒しました。その強烈な歌舞伎劇が今夜も火を吹きますか、ザ・グレート歌舞伎。一方そのザ・グレート歌舞伎をフォローいたしますか、ジャンボ鶴田。いい顔合わせになりましたね。いい顔ですね。まだまだ入念なボディチェックがリング上で行われております。ジャンボ鶴田はもうすでに戦闘体制を整えました。そして金髪が揺れますマイケル・ヘイズ、ザ・フリーバーズ。入念な両選手の試合前の注意であります。さあ最初に出陣してまいりますのはどちらの選手でしょうか。ジャンボ鶴田か、グレート歌舞伎か、そしてザ・フリーバーズはヘイズかゴーディーか。いよいよ最後の対決になりました。さあ2人がかりです。ザ・フリーバーズ手を合わせます。友情の交換、あくまでも2人がかりで勝負をしようという、その友情の交換、親指と親指を突き合わせましたザ・フリーバーズ。さあ60分の一本勝負、チームリーダーマイケル・ヘイズ登場。そしてドッキリを引きます。ザ・グレート歌舞伎、ドッキリが霧のように館内を舞いまして、ザ・フリーバーズのコーナーまで届きます。さあ歌舞伎コール、歌舞伎コール。興奮するマイケル・ヘイズ。さあ戦闘体制が整った、いよいよ勝負が始まりました。まずグレート歌舞伎対チームリーダーマイケル・ヘイズが顔を合わせます。あのテキサス・リ・ユニオン・アリー、この再現と言っていいかもしれません。空手殺法のポーズを取りますザ・グレート歌舞伎。全く館内はザ・グレート歌舞伎一色に包まれました。さあ歌舞伎蹴りが出てきた。マイケル・ヘイズのまず出てくるところ、一発で相手を威嚇。さあ風間さん、勝負が始まりました、はい、まさに最終戦、夢のカードといっていい好カードですね。これはね、いかにもあのフリーバーズはアメリカ的ですね、日本側の歌舞伎のこの忍者スタイル、これは全く対照的ですな。はい、フリーバーズは噂通りのチームで非常に強く、まあ、実力があるチームでしたね。タッグの妙味っていうものをね、実によく見せてくれましたね、はい、あのインターナショナルタッグ選手権にも挑戦したんですけれども、押せ押せといった試合内容を見せました。まあ、現在世界でナンバーワンのタッグチームはハンセン・ブロディの10万ドルチームなんですけれども、このチームと比較してどうでしょう。あのタッグの妙味っていう点ではね、むしろフリーバーズの私は妙味があると思いますね。あ、そうですか、そのブルーザーブロディスタンハンセンも、世界最強タッグ決定リーグ戦の時に公約しておりましたが、昭和59年と1984年はアメリカ全土をサーキットするということですか。おそらく今後のサーキット中にテキサス・ダラスでこのチームと会うかもしれませんね。ハンセン・ブロディはね、要するにパワーに優れておりますがね、はい、タッグの妙味としてはこのフリーバーズがいるでしょうね。1枚さあザ・フリーバーズは今テリー・ゴーディがリングの中に入りました。一旦場外乱闘を挑みました。しかしリングの中にザ・グレート歌舞伎を引き込んでまいりました。いよいよ勝負が始まります。ザ・グレート歌舞伎もこの日本はこのシリーズ最後ということになります。テリー・ゴーディが空を飛びました。ゴーディのあの体でよくあのドロップキックが冴えてますね。エプロンで残りますテリー・ゴーディです。
ザ・グレート歌舞伎、この後ハワイのホノルルのリングに登場、そして、テキサス、ジョージア、ノースカロライナ、いわゆる主戦場に帰りまして、今年の上半期にはニューヨークのマイソンスクエアガーデンにも登場、全く世界を股にかけて戦います、ザ・グレート歌舞伎であります。テリーゴーディーからマイケルヘイズへのタッチ、このタッチプレーのうまさが本当に目につきますね。実にタッチプレーうまいし、またフォローが上手だしね、はい、それから心理作戦といいますか、一種の電話作戦ですね、はい、これは実にこのチームリーダーのヘイズはうまいですね、ちょっとファンの声援が気に入りません。マイケルヘイズであります。さあ歌舞伎との一騎打ち、今度はネックブリーカードロップで金髪が入れます。マイケルヘイズがうまくザ・グレート歌舞伎を捉えました。そこですごいフランスキックを見舞います。そしていいパートナージャンボ鶴田に渡します。インターナショナルヘビー級の王者ジャンボ鶴田、このテリー・ゴーディーとの一騎打ちもありました。いい勝負を見せました。まずテリー・ゴーディー、相手ではありませんがテリー・ゴーディーにジャンピングニーパット、そしてマイケル・ヘイズを今度はジャンピングニーパット、2人を翻弄するジャンボ鶴田、躍動してまいりました鶴田の動きです。しかしテリー・ゴーディーとジャンボ鶴田は好勝負、今後名勝負になるでありましょう。2人の戦い完全決着をつけておりませんので、テリー・ゴーディーとしてはこの日本最後のリング上、ジャンボ鶴田からピンフォールを取って帰りたいところでしょうね。インターナショナルのタッグを取れなかったからね。さあ今度はテリー・ゴーディーとジャンボ鶴田です。おっと右のラリアット気味の太い腕がジャンボ鶴田の顎の先端に命中いたしました。テリー・ゴーディーの本当に力強い攻撃、もう一つの守備機はおっとバックドロップかな、バックドロップかな、あっとおっとうまく後ろを掴んでジャンボ鶴田がバックドロップ投げることができるか、いやいや30センチぐらい体を持ち上げたが前に進んでロープに逃げました。テリー・ゴーディーです。そしてテリー・ゴーディーが今度はブレンバスターで切り返すようだ、思い切って思い切って思い切って後頭部にガチャーンとジャンボ鶴田の後頭部を打ちます。テリー・ゴーディーが重々しい技を展開するとエプロンのマイケル・ヘイズが指を一本上げましてナンバーワンナンバーワンというふうにお客さんにアピールですね。2人のこの連携のうまさね、なんていうかな、この自分が見させますね。まさにリング上を非常に賑やかに見せるレスリングのその勘どころを知っておりますザ・フィーバーズの2人であります。ジャンボ鶴田がやや捕まってしまいました。さあ鶴田とマイケルヘイズ、左のラリアットからそのまま落としました。ネックブリーカードロップです。ラリアットと見せましてネックブリーカードロップ、怖い技ですね。怖いですね本当に。この一発必殺と言いましょうか、そういう非常に切れる技を持っておりますマイケルヘイズ。テリーゴーディー今度はリング上、相手の体に密着させます。金髪のマイケルヘイズです。ますますおそらくこの後もテキサスのダラス、あるいはその周辺のリング上に上がることと思います。ザ・フィーバーズでありますが、実力通り数々のタッグチームを粉砕していくことでしょう。今度は館内ジャンボ鶴田の声援に変わりました。ところで今夜もおそらくいいタイミングを取りましたらジャンボ鶴田はルーテズバンのバックドロップを見舞うかと思いますが、風間さんはいわゆる殺人ホールドの中、すでに40年以上プロレスをご覧いただいているわけですけれども、殺人ホールドいろいろと見てきたと思いますが、ジャンボ鶴田のバックドロップどうですか。いや、 やっぱりねバックドロップとそれから脳天不意打ちですね、この2つが人間の鍛えられないところを、ね、打つわけですから、はい、最高のホールドだと思いますね。スープレックスというのはね、結局投げとね、それから両肩のピントが一つのセットになっているという、インスタントホールですね。ですから、インスタントの面だけですね、これは。ということは結論的に申しますと、やっぱり殺し技としての最高はバックドロップ、それからタイルドライバー、この2つでしょうね。なるほどね。さあお話の間に試合の流れはジャンボ鶴田からザ・グレート歌舞伎にタッチが行われました。ザ・フリーバーズは力強いテリー・ゴーディーであります。今日の試合勝負を勝利をつかむためにはテリー・ゴーディーからピンホールというのはなかなか難しいような気がしますがね。難しいですが、やっぱり狙いは
体の細いマイケル・ヘイズということになりますかね。そういうことになるでしょうね、しかしヘイズはね、その電話作戦、心理作戦の一応なんますよね、そうですね、トリッキーですよ、これ初めての来日ですけれども、自信を持ったリング上、マイケル・ヘイズ非常に心理作戦がうまいですからね。そうですね、さあ相手の出方をじっと待っております。長身マイケル・ヘイズ、190cm、110kg、ウエイトはそれほどありませんが、本当にいろんなところに気配りの効くレスラー、マイケル・ヘイズです。喉元を締めます。これは超攻撃になっています。この非常にトリッキーですね、はい、今夜の動きもザ・フリーバーズがリードしている感じがあります。最終戦、グレート歌舞伎ジャンボ通販チームもなんとかザ・フリーバーズから干渉したいところなんでありますが、やはりフリーバーズのこのタグチームの良さにやや押され気味ですね。それであのフォローが実にいいですね、は再びマイケル・ヘイズとザ・グレート歌舞伎の勝負。このキック攻撃が当たってきますと、あっとエプロンの、はい、テリー・ゴーディーにもキックを合わせました。さあリング上です。相手はマイケル・ヘイズ、テキサスのダラスで何度も勝負、ピンフォールも奪っているザ・グレート歌舞伎。あーテリー・ゴーディーが後ろからカバー、あそこフォローに行きましたね。あそこらのね、そのフォローのうまさね、はい、あくまでも2人でチームを作って、そうなんだ、相手チームを翻弄しようという作戦、見事なチームワークであります。実にこのタッグというものもね、味をよく知ってますね、はい、この日本の初来日ではそれぞれシングルマッチでも対戦したんですけれども、シングルマッチではテリー・ゴーディーは十分にシングルマッチでも通用するレスラー、これは実証されました。しかしあくまでもザ・フリーバーズは2人がかり、チームとしてはすごいようですね。あっとザ・グレート歌舞伎が場外でテリー・ゴーディーに噛みつかれています。2人がかりの強みを 100% に出してますね、はい、すごい形相、熊取りから血を流すなんてことはちょっと考えられませんが、ザ・グレート歌舞伎がちょっと下を割られました。初めてです。ラフな戦法に出てまいりましたテリー・ゴーディー、熊取りの額の中心部から流血、初めてです、ね、ザ・グレート歌舞伎です。さあ大変なことになりました最終戦。いやとうとうザ・グレート歌舞伎顔面を切られましたね。切られました、テリー・ゴーディーの力強い攻撃によりましてザ・グレート歌舞伎顔面から血を吹きました。さあ大変なことになります。熊取りを施しておりますのであまり血の色がはっきりと分かりませんけれども、中心部ですね、そうなんです、額の中心部が割れました。さあ大変だ、大変な一戦を迎えました。グレート歌舞伎捕まっている、マイケル・ヘイズ噛みつく、そして長い髪の毛を掴んだテリー・ゴーディー、みんなもフォローしなくちゃいかんのか、完全に流血が目の中に入りました、血が流れます、熱い胸板を伝わります。ザ・グレート歌舞伎初めての流血です。さらにまた殴りかかるザ・フリーバーズ、さあ一気加勢に攻めてまいります。そしてテリー・ゴーディーの口の中はこのザ・グレート歌舞伎の血、あっと血がもうダーッと飛び上がりますね。そうなんですよ、おそらく動脈までいってるんじゃないでしょうか。前にこのビャーッと飛び散ります、すごい流血ですね。ザ・グレート歌舞伎の顔面流血、ちょっと動きが止まりました。さあザ・グレート歌舞伎がこの後どういう風に挽回してまいりますか。アメリカのマット界でも数々の修羅場をくぐっておりますザ・グレート歌舞伎、いやすごいすごい、血が吹き出る、まさに吹き出ます、いや驚きました。額の中心部から血がもうほとばしります。しかしここから反撃、左のアッパーブロー、アッパーブローで相手を威嚇、しかし力ではテリー・ゴーディ思い切って相手を突き放す、うまいカウンター、うまいカウンターのキック、プラスキックで相手のライターをつきました。フォローしなくちゃダメだ。ここで鶴田がちょっと遅れましたが飛び込んでいきます、飛び込んでいきます。勝負の権利のありますのはザ・グレート歌舞伎とテリー・ゴーディ。場外ではマイケル・ヘイズを額に打ちつけましたジャンボ鶴田、しかしあーっとどうでしょうか、ザ・グレート歌舞伎の流血を帯びただしいものすごい血の量です。今度はジャンボ鶴田がフリーバーズに捕まっている、二人がかりでエルボーバット、鶴田も翻弄、鶴田のフォローはちょっと遅れましたね、フォローが遅れたし、いささかジャンボ鶴田が二人のこのうまいつなぎに、タイミングが合いませんね、ザ・グレート歌舞伎の試合場です。マイケル・ヘイズが翻弄、そしてトップロックあっと切りを吹いた、ドッキリで威嚇、すごい緑色の霧が
テリー・ゴーディの顔面、そしてリング上ではジャンピングニーパット、テリー・ゴーディを場外に葬っております。試合の権利のあるのはザ・グレート・カブト、テリー・ゴーディだ。さあドッキリで相手を威嚇、カウント内で入ってくることができるか、目をつぶされたかもしれません。テリー・ゴーディ、ちょっとリングが分かりません。反対の方向に逃げ回ります。テリー・ゴーディです。カウントが始まりました。カウントが始まって、どうやらカウント10、リングアウトを取られたのようです。やっぱり毒切りの殺法、毒切り殺法、最後功を奏しましたか。あ、かなり流血をして額の真ん中を切られまして、もうあふれる血。これで完全に動きを止められたザ・グレート・カブキでありますが、しかしテリー・ゴーディに思い切ってものすごい勢いでドッキリを吹きかけました。まさにここで東洋の神秘ぶりを発揮して相手を威嚇。これがおそらく目の中、口の中、鼻の中に入ったんでありましょう。テリー・ゴーディ、リング上を見失いまして、結局カウント10でありますが、すごい形相のこのザ・グレート・カブキの表情であります。倉持さん、ドッキリ殺法というのは日本のマット3人目の初めてですか。はい、そうですね。最終的にはザ・グレート・カブキの、グリーンのドッキリが相手を威嚇いたしまして勝負を拾いました。ザ・グレート・カブキ、ジャンボ鶴田組が13分飛んで2秒、リングアウト勝ちによりまして勝利を拾っておりますが、ちょっとザ・グレート・カブキが血迷っております。相当の出血、しかしあくまでも、試合度胸満点のザ・グレート・カブキ、非常に落ち着き払っておりまして、リングの中に上がってきた途端にドッキリを吹きました。試合のセレモニーとして使用しておりますこのドッキリ殺法でありますけれども、今日はこのドッキリによりました相手を威嚇、うまく術中にはめましたね。やっぱり忍者殺法ですな。しかしまあすごい形相になりましたザ・グレート・カブキの表情、熊取りと、それから自分の血でもうちょっと見分けがつかなくなりました。ザ・グレート・カブキの顔面であります。これで新春ジャイアントシリーズフル出場のザ・グレート・カブキ、この後ハワイ・ホノルルに登場、今年の上半期にはニューヨークのマイソンスクエアガーデンにも登場、そしてアメリカマット界に帰ります。ザ・グレート・カブキ、今時期来日はまだ全く未定ということですけれども、何しろ人気者、おそらくアメリカマット界をのし歩いてくれることと思います。そして今後ザ・グレート・カブキの情報は、あの LWA 世界王者リック・フレアをどこで追い詰めるか、こういうような情報も私たちは待ちたいと思います。ザ・グレート・カブキ、最後のリング上、本当に気力を振り絞ってのリング上でございました。グレート・カブキ、ジャンボ・鶴田チーム、マイケル・ヘイズ、テリー・ゴーディを打ち破った試合をお届けいたしました。さあ来週は新しいシリーズの開幕戦であります、エキサイトシリーズの開幕、ブルーザーブロディフル出場、デビッド・フォン・エリック来日、途中 AWA 世界チャンピオンニック・ボックインクルもやってまいりますが、まずジャンボ鶴田はスーパーデストロイヤーナンバーワンと対決、ババは天竜とチームを作ってブルーザーブロディスーパーデストロイヤーナンバーツーと、アシラハラはデビッド・フォン・エリックと、井上フチはチャボゲレロ、ジェリー・モローとの対決が決まっております。今夜は最終戦、東村山市ミニスポーツセンターからお伝えしました。解説は田澤宏さんでお送りしました。田澤さん、どうもありがとうございました。さようなら。この辺でお別れしたいと思います。全国のプロレスさんで皆様ごきげんよう、さようなら。